こんにちは、カーピです。今回は第21回最強決定戦5日目の経過報告とさらなるオーダー強化やっていきたいと思います。はい、当チャンネル今回の最強決定戦1位 MVP を狙ってガチ参加をしております。そして今の順位がこちらです。はい、4位ですね。5日目第1節終了時点で4位という状況になってます。今回の広島リーグめちゃくちゃ激戦です。最上位層とはおおむね1回は当たったんですが、本当に王座の完成度も均衡していて、もう誰が勝つかわからないと、そういう状況ですね。ただ逆に言うと僕の勝てる可能性も十分にあるなと感じています。さて、選手の成績をご紹介したいと思います。まずは打者からいきましょう。打率1位は鈴木選手ですね。2位が山本浩二さんとなってます。この2人がめちゃくちゃ当たってくれていて、本当これ助かってますね。2番3番に打てるんですが、その2人は最後まで2番3番でいこうかなと思っております。で、3位が西川選手、4番目に相澤選手、そして金本選手というふうに続いてます。この金本さんが一時期は打率2割6分まで落ち込んじゃってたんですが、この2日でかなり持ち直しましたね。はい、菊池選手も今季の能力だったらこの成績は十分でしょう。江藤さん、ここもうちょっと頑張ってほしいな。で、田中康介選手なんですが、ここが比較的打ってくれてるんですよね。これはすごく助かっていて、正直ここは打線の穴になるかなって思ったんですよね。これだけ打ってくれたらもう文句ありません。で、この大会で絶不調なのが尾形さんですね。打率237はきついなということで、ここはもうオーダーから外しました。外して丸選手、野間選手、松山選手、長野選手といろいろ試してみているというところです。はい、それではホームランを見てみましょう。ホームランで見てみても1位はやっぱり聖也なんですよね。85試合で28本なんで、140試合では46本の計算ですね。めちゃめちゃすごいペースで打ってくれてます。で、次は内浩二さんが25本で続いていると、こちらも40本ペースですね。で、浩二さんが3番を打っている分打点が多くて打点王という感じです。江藤選手はホームラン18本と、ここはちょっと物足りないかなって思ってます。相澤選手と西川選手は共に17本ということで、江藤選手ちょっと調子悪いかなという感じですね。そういった状況を踏まえて今組んでいる打順がこちらになります。基本的には成績のいい選手を上位に置いてます。1番は3番に復帰した金本さん、2、3番はチームの主軸で鈴木選手と山本浩二さんですね。ここはもう鉄板ですね。で、4番には相澤選手を置きました。これは成績的に鈴木選手、浩二さんについて期待できるということですね。江藤さんと入れ替えています。相澤選手はこのチャンスを持っているのもいいなと思うんですよね。これも4番に置いた一つの理由ですね。一方で江藤さんはチャンス持ってないんですよね。はい、4番相澤ということで、これで今日は様子を見たいなと思っています。で、5番には西川選手なんですが、ここもチャンス持ってるんですよね。それもあって成績が出てるのかなと思いますね。7、8、9は走れる選手を置いて、で、8、9番はチャンスメーカー持つと、打順は今こんな感じになってます。基本は成績を見ながら入れ替えていってます。当チャンネルは実績重視ですね。成績がいい選手が上位を打つと、そういう方針でやってます。次、投手陣見ていきましょう。防御率の1位は外小場さんですね。これは結構意外に思っていて、この先発5人の中だったら能力的には外小場さんが一番低いかなって思っていたんですよね。ただ現状実質エースは外小場選手という感じですね。そして大瀬良選手、ルイス選手、前田選手、黒田選手と、この4人はみんな防御率3点台後半ということで、やっぱり広島リーグ打高投低だなっていう印象ですね。基本的にクロスペース自体が打高投低の傾向ありますけどもね。このあたり他球団のリーグはどうなんでしょうね。そしてですよ、リリーフの方なんですが、軒並み防御率4点台になってます。いやー、やっぱり今季のカープはリリーフが問題ですね。とにかく先発に頑張ってほしいなというところです。一番心配していた中崎選手は2019シリーズ2のスピ3000の方からエキサイティングマンに入れ替えました。はい、下から2番目がスピ3200の中崎選手なんですが、ご覧の通り最強戦開始早々燃えました。燃えましたので、この真ん中ぐらいにいる中崎選手、こちらがエキサイティング中崎選手なんですが、こちらに変更したら成績しっかり出してくれているなという感じですね。
はい、ここまで最強決定戦の経過報告でした。明日の6日目、そして最終日7日目については両方とも生放送で経過報告したいと思ってます。そちらもまたぜひ見に行ってもらえたら嬉しいです。ここからはさらに小田強化していきたいと思います。今のスピリッツが 77,100、 中崎選手を入れ替えたんでスピリッツが100下がっているという状況ですね。さらに強化するところとしては野間選手、ここに勝利の射つけてあげたいですね。ここに射がつけば控え全員が勝利の射ということになります。そして床田選手も称号つけてあげたいんですよね。ここに勝利の射がつけばジョンソンと入れ替えることができます。そして菊池選手、勝利の射が来たら入れ替えてもいいかなと思ってます。ちなみにルイス選手なんですが、昨日の生放送で最高の称号がつきました。球威制球動チバッチリ決まりました。見に来てくれた皆さん本当にありがとうございました。それではまずは動画の外で引いた契約書とミキサー見ていただければと思います。ここはゴールド8枚と A 契約書2枚ですね。床田選手、野間選手、菊池選手、この3選手を狙ってきます。もし他球団の選手だったら極意差を稼げる選手が欲しいですね。さあ結果は坂本選手のランク、これはナイスです。極意差1枚ゲットです。張さん、2チーム目は張さん、ここじゃないところが欲しかったですね。エスコバー選手、 A ランクいただきました。これはミキさんに回しましょう。次、サムライ A ランク契約書ですね。狙いは菊池選手です。26分の1、難しい確率ですが、さあ結果は浅村選手いただきました。極意書1枚ゲットですね。次は S30% 契約書、ここは原口選手でした。これもミキさんに回します。そして S ランク侍ジャパン契約書です。ここも狙いは菊池選手です。 S ランクですが当たったら称号に使います。さあ結果は周東選手でした。せめて極意を稼げる選手が欲しかったですね。がっつり外してしまった。続いては A ランクミキサーです。狙いは野間選手、床田選手、菊池選手。さあ結果は相澤選手、これは極意消化的に使います。もう一回 A ランクミキサー、結果はメヒア選手、はい、あれだけ欲しかったメヒア選手、今じゃないんですよね。次、エージェント S の報酬 A ランク契約書です。さあ野間選手、床田選手、菊池選手のチャンス、結果は来てくれました、床田選手。はい、後ほど称号チャレンジやっていきます。次、侍契約書、ここも狙いは菊池選手、結果は海野選手、はい、これもミキサー行きですね。次、自チーム A ランクミキサーです。斉藤先輩知ってる皆さん、今頃自チームミキサー運回してるんじゃないでしょうか。さあ結果は菊安、まあ確かにこっちの菊池選手ももし死者がつけば大台でやるかもしれないですね。さあここからはリアルタイムでプレイしていきます。まずは侍 S ランク契約書開封していきましょう。もしここで菊池選手が引ければ総合チャレンジが1回できます。確率26分の1、 3.8%、 引かせてください。どうだ、源田選手、はい、そうきましたか。守備力 A の内野手までは合ってましたね。惜しかったということにしておきましょう。さあそれではこの動画の締めとして床田選手の称号チャレンジいきます。極意賞5枚でいきたいんで他の選手で極意賞を稼いでいきます。さあ極意賞が揃いました。狙いは勝利の下一択です。
それではいきます。さあ決まってくれよ、 MVP に向けて頼むぞ、来い。だー、星4行っちゃった。ミスターコントロールか、貴重な試写チャレンジ、チャンスだったんですけどね、今回は外してしまいました。はい、まあ、今回すごく細かいプレーお見せしましたけれども、最強戦ってこういう細かいプレーすごく大事だと思うんですよね。この小さい差がこの140試合の中で負けが引き分けになったり、もしくは1勝拾うことになったり、そういう結果につながっていくと思います。ここから先もこういう細かいこと、できること一つずつやっていきたいと思ってます。引き続き応援してもらえたら嬉しいです。それでは今回もご視聴ありがとうございました。ぜひこの動画閉じる前にグッドボタン押してもらえたら嬉しいです。最強戦のモチベーションがさらに上がりますんで、ぜひともお願いいたします。ではまた。